全部入ってる。ここまでワイドになって、いやワイドにはなってない。全然入ってる。足からこっちの椅子が出てるところまで全部入ってる。画角広。こんな状態でやってます。ここで入ってるもんね。で上下の価格もまあこんだけ近いが、これ以上近づけたら熱を受けるから、で GoPro って水つけてへんかったらあんまり連続して運転せん方が熱暴走があるから。こんなさっさとね。何回も入るように服干しています。ウェット欲しいな。ウェットあったらな。ウェットあっても干さな無理だな。ずっと入りっぱなしのオールが落ちたい。0.2、いや 1.2 倍ぐらいした方がいいかな。あ、もう3分か。なるほど。大丈夫やね。あ、もうちょいこっちで大丈夫。これ反対のしょ。